よいしょ。プーさん、クマありがとう。携帯を充電します。あ、ゆきおなちゃんだ。よいしょ。ナータントレーナー届いて嬉しい。ゆきたん今日めちゃくちゃ可愛い。やったー。なんなのちゃん、なぎさのショールーム待ってた。あるちゃん、じわやめてよ。バカ笑い、笑っちゃったわ。あ、見たけたんだ。信じられないぐらい可愛かった。かんちやん、マオだ。変わってなんか暗、急に暗くなった。プリンセス生写真変えた。8時だったんだよね。みんなすごい待機してくれてて。ちあちゃん、くまありがとう。そう、エブリンさん来た時のナートの反応可愛くて好き。やった、見たよ。まさまる、なぎさしか勝たんだったらあっこ。みさきちゃん、一部はねパジャマ着てました。一部と二部は乗せますね今度。エリ勝たんしか、なぎさ、あさみちゃん、菅井さん、なっちゃん、キリリン、今日はありがとう。こちらこそ、リータちゃん。なんか歌ってほしい歌とかありますか。りくりん、くまありがとう。中野楽しみね。にゃナータントレーナー、ワルキー、喉に優しい曲、優しい。キュン、顔近すぎてパジャマが私服かと思ってました。嘘、昨日の捨ててやるよ選手権よかった。イルカちゃん、こんばんは。インスタに投稿した写真かわいかった。12秒、ハート型ウイルス、ハート型ウイルスいいね。キュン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 、どうして、キュン、ハート型ウイルス、どっちがいいんだろう。ナータのタクヤ、クマありがとう。ナギイチも人気ね。マキ、ハート型ウイルス、なぎいち、なぎさ型ウイルス、菅井さん、くまありがとう。ドレミドレミドレ、こんな好きになると、あゆだね。恋愛ドラマの続きやろうね今日も。ハート型ウイルス、お話しかありがとう。こちらこそ、吉野部さん、巻き髪ハウツインが好き。あ、カリンリンちゃん、もうあなたの渚しか勝たん人生。ハート型いいです。そんなことない。シャーロットパフェありがとう。シャーロット、じゃあエアコンのリモコンがあるので一緒に食べましょう。22度バレちゃった。うーん、シャーロットありがとう。今日もいっぱい話できて嬉しかったよ本当にね。ショールームきっかけで好きになってくれて、NMB さんの話とかさやかさんの話とかいっぱいできて本当に幸せです。これからいっぱいたくさん、いっぱいたくさん思い出作っていこうね。大好きだよ待って、設定温度低め、やばい。地球に優しくない、それな、消そう。じゃああのね、暑くてめっちゃ、そう、私暑がりだから全部ちょっと消しました。確かに地球に優しくないな。ありがとう本当に、シャーロットくん。今度じゃあシャーロットくんっていう名前の由来を聞かせてね。ありがとう、今日も大好きだよシャーロット、ラブ。また今度いっぱい話しましょう。そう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 、こんばんは。設定温度低め仲間、カリンリンちゃん、お団子ありがとう。串を食べよう、串を。地球気にするのすごい。かりんりんちゃん、今日久しぶりにいっぱい話して嬉しかったよ。ありがとね、ほんと。なんかかりんりんちゃんのね、最後ね、ここ家、ここいつもの場所と違くないって言った瞬間に、かりんりんちゃんがしゃべりながら去っていったから真相を知れなかったありがとね、かりんりん、また会えるの楽しみにしてるね。チュ結局あの、あれ、ちょっとアンサーを聞かせてほしいな。かりんりんちやん、今日も可愛かった。初期、そう、久しぶり、久しぶりだって。久しぶりにお話できたからめっちゃ嬉しかった。かりんりん、か
リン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 、いつもの家でした。いつもの家だったんかい。まあ、いつもの家なのはわかるよ。だってさ、あのいつものさ、あのあれを持ってるわけだからさ、あの何、あのポムポムプリンじゃないわ、ポンポンリボンじゃない、なんだっけあれ、あのさドーナツのやつってなんだっけ、ポムポムプリンじゃなくて、あの弾力のあるさミスドのドーナツ。名前忘れた。そうギリギリまで喋っちゃうんだよね私。そうポンデリング、そうポンデリングのポンデライオン、それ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 、みんなポンデリング。ポンデリングでコメント埋まってておもろい。そうそうそう、ポンデライオンも持ってるから、あのカリンリンちゃん、それは家だなっていうのは、それはちょっとすぐに、それは分かりますよ。ブチギレ、模様替えしたのから、そうだったの、そうなんだね、ありがとねカリンリンちゃん。ポンデリング、そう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 、朝のアータンズで行ったのにバレたの悔しかった。バレるよ、おいしいんご、ギリギリでいつも生きていたい。透明感、嘘よ、タンコちゃんありがとう。今日もびっくりするぐらい世界好きだった、びっくりしちゃった。ミスド配信それなろし、まつげキルンキルン、そう今日はねまつげ何もしてないから、あ何もしてないっていうのは、あの触ってないってことだよ。アウラタワーありがとう、アウラ今日もありがとうね、人生について語って楽しかったね。アウラ今日も来てくれてありがとう。そうアウラがなんでね、あの印象が違ったかっていうのもお話できてすごく嬉しかったです。また会えるの楽しみにしてるね、今日もありがとう。チュ大好きだよアウラ、アウラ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 。いっぱいこれからも毎日お花あたん待ってるね、大好き。そうアウラが元気になってよかった。ミスド配信今日も可愛いやった。フレンチクルーラー、ミスド行ったら私は何食べるかな、オールドファッションのチョコアが好きです。あ、かなこちゃん可愛いのに急にブチ切れるギャップ。可愛すぎて悶絶してます。あざとめ、こんばんはみんな。ミスドはフレンチクルーラーが美味しい、ゴールデンチョコレート、あれ小学生の頃好きだった、ゴールデンなんたらみたいなやつ。でも私ね、ちょっと待って、ちょっと一つ言いたい、ごめん、ミスドの配信になって本当に申し訳ないんだけど、私が小学校2年生1年生ぐらいの時にめちゃめちゃミスドで美味しいドーナツがあって、なんかドーナツの上にゼリーが乗ってるみたいな、桃の、マジであれが美味しかった。マーナタンだ、さくらさん、さくらさん、菅井さん、たまありがとう菅井さん。さっき生写真戦争に勝てなかったって書いてあったから、じゃあ菅井さんを慰めようかな、行くよ菅井さん。生写真は買えなかったけど、生のナータンは菅井さんが大好きだよ、だから大丈夫だよ。どう、生のナータンとはって感じだけど、ありがとね菅井さん、今日も来てくれて I love you。 チュ、今日は投げキッスをしちゃう日、そう店のにゼリーの乗ってるドーナツがあるんですよ、多分パルルさんがなんかさあれしてた気がする、なんかCM。 世界じゃん、生々しい、やめて、ミスドで前バイトしてたの、だからか、ミスドミスタードーナツ、ダメだバンされちゃったらどうしよう。アラシさんだ、そうゼリーの、そうパルルさんのやつ、そうそう、し検索してみて、ミスドゼリー。さてはミスドのマシュマロ違うもん。あ、あずみちゃんそうだよ、あずみちゃん何でも知ってるような気さは。ポンデリングのチョコとエンジェリークリームが好き、わかる。ミスド爆食いした、ひこにゃんたまありがとう、そしてひこにゃんお誕生日おめでとうございます、ハッピーバースデー。ミスド爆食い、ミスドでみんなでお、あれしましょう、お祝いしましょう、ハッピーバースデーひこにゃん。そう、あのひこにゃんにハッピーバースデーを言えず今日のお話し会が終わってしまったので、ここで言おうと思って、おめでとうございます、これからも渚と共に一緒についてきてほしいです。ひこにゃんいつもありがとう、大好きで、そうひこにゃんと出会った時はひこにゃん高校生とかだったのにさ、
もうさそんなことなくなっててさ、もうなんか時の流れを感じますね。ありがとう、今日も来てくれてミスドでお祝い。みんな優しい、おめでとうございますって書いてくれて、はい、ゆいちゃんおめでとうございます、埋め尽くされてるんだが、優しいねみんな。かゆいなんかね、最近蚊に刺された。私も高校3年生ってやばくない？だってさ、入った時中学校2年生とかだったんだよ。えぐいわ。あ、えぽんちゃん、ぽんちゃん来週投げて話せんの？マイカ、ありがとう。ここの界隈暖かすぎます、それな。ツーターン、ツバスタン、あさみえぐいわ。 LJK やばいよね、やっぱよね、だってやばすぎ。マシロニャン、マシロニャン、マシロニャン、お団子ありがとう。じゃあ何食べよう、イヤホンでも食べる？そろそろカラオケしようかなって思ってるから。うん、マシロニャン今日も来てくれてありがとう。そう、マシロニャンが実は私より年下だったということを知って今日びっくりしました。ありがとうございます。私よりなんかね、私最近ね年下のファンの方が来るとね、私年下のファンの子がいるのってすごい思うんだ。そう、出会いたてはなぎ高校生だったんだよ。やばいね本当に。そうだから、すごいなんか私より年下のファンの子が来てくれると、あっ、えって思うの。だからマシロニャンありがとう、今日来てくれて。そう、めっちゃ嬉しかった。マシロちゃんが私より年下だと思わなくて本当にびっくりしたんよ。そう、ありがとね、これからもずっと好きでいてね、マシロちゃん。年下です。そう、マシロちゃん年下なのって思わず今日言ってしまったよね。ありがとね、マシロちゃん。あ、待って、アイコン変わってる。アイコンじゃない、アバター。楽しかったね、お話し会、また来てね。ね、本当にイコラ袋の私はマジでただの黒歴史です。なんかさ、イコラ袋私出現率やばない？どない？なんかさ、分かった、すごいさっきから痒いなと思ってさ、痒いんだよね、なんか全身が。気持ちは JK です。私本当に14歳15歳15歳で止まってるの、私の記憶は。多分私15歳だと思う。そう、出現率高いね私、なぜかイコラ袋の。ねえ、イコラ袋の時の喋り方死なないで、無理無理無理。本当にさ、私ってあんなさあれだったんだなって思う。なんか、え、なんてくらぬやっべみたいな、わかる？つらい。イコラ袋レギュラーだよね、ほんまそれな。りゅうせいくん、ふみみん、ありがとう。くま、希望ちゃん、のぞみちゃん、のぞみちゃん、ありがとう、ありがとう、パフェ、ありがとう、ありがとう、パフェだって。こないだもショールーム来てくれて、今日もありがとう。じゃあトウモロコシちゃんを食べましょう。今日も来てくれてありがとう。ポニーテールのアイコン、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 アイコンになってるので、なぎさもポニーテールをしたいと思います。ポニーテ、お、ポニーテ、ポニーテールでーす。そうそうそう、本当にね、本当にそうなんですよ。イコラ袋のね、写真じゃない動画、本当に嫌なの。そう、もぐもぐになったの、入党から。ありがとう、のぞみちゃん。のぞみ大好きだよ。希望と書いてのぞみって読むのめちゃめちゃ可愛いよね。希望、希望、なぎさの希望は希望ちゃんです。これからもなぎさのことずっと大好きでいてね。ちょ、大草原やめて、ガンツ。まきくま、ありがとう。いつの時代もそう、本当に。でもね、あーダメだ、ちょっと本当に言ったらダメな言葉をね言いそうになってしまうんだよ。本当にあの頃の私は本当にあれだった、生意気。そう、生意気っていう言葉がもうお似合いな子、なんか、え、なんとかしようやみたいな、わかる？え、なんかさ、つけやすくてしようよ。あの時代の感じの投げても、やだやだ、もうダメだよ。流星君、そんなことないよ。なんか、なんだっけ。
いおりがなんか例えば、ね、私すっごい本当にいおりのことあれだったんだけど、こう来たら「え、何?みたいな縦シャニシャニ構える、シャニ構えてんのよ。シャニ構え女だった。そう、丸くなったんです私も。ハート型ウイルス歌おうかな。そう、もう本当にニコラブから、そう、過去の渚。ふみみんくまありがとう。そう、シャニ構えさ、何いってくせ、なんか使われることしようよ、宇宙人から電話かけてきたみたいなちょっと本当に黙ってほしいって思って、なんか本当にちょっとニコラ袋見てる時の私の顔、本当に黙ってほしいんだけどみたいなみたいな、なんかやろうよ、宇宙人ここからさジャンプしてさ、なんか繋げてもらわない？繋げてくれるんですか？みたいな。前髪切ったよ。そうキモすぎ。そんなことないです。とてもそのなんていうんですかね、キモいとかではなく、あのやはり昔からこう生意気だったんだなっていう、そのびっくり。割と今も嘘でしょ、今もこんなん私。そう、普通に過去の自分見るのマジで恥ずかしい。アミとプライドはめちゃめちゃ楽しかったです。一回ハート型ウイルス歌おう、ちょっとやっぱり挟んでこうっていう。みんなバラバラじゃないの、本当にこっちとらね、もうマジで本当にね、黒歴史なんだから、本当に黒歴史よ、ほんまに。生意気新規じゃないからやめて絶対にありえない、そう思ってたのに、なんだか私あなたのことが好きみたいっていいのかな、合ってるよね。中学校時代の自分とか本当に最悪だから、それも含めて全部の後、優しいな、優しいな、ゆうくん、かんきちちゃん、そう言われるとより見たくない、見なくていいよ、構わないです、構わないです、だって見なくて大丈夫でございます、本当に本当に本当に。いつまでも生意気出てください。そうでしょ、かんちゃん。あ、こっちか、ごめんなさい、ずっとマイクがギタギタしてたかも。ロッシーだ。生意気のファンとは、来なかった、ちょっと面倒な気がしてた、疲れることだけ黙ってうなずいた、いい人だとは分かったけど、まるでタイプじゃなかったからよ、仲良くならないつもりだったのに、どこでどうしちゃったんだろう、私知らぬ間に恋に落ちてたの、何がきっかけだったのか、入り口は思い出せないのよ、ハート型ウイルスにやられてしまったみたい、どんな注射も効かないな、あなたのこと私の中に免疫なかったのね、何が助け
ちゃったんだろう。私気づいたらメール待ってたり、ラブソングを聴きながら泣いていたり、女の子の上の空では、ハートがダミー、あなたのことが好きみたい。合ってたかな。ハートがダミネスにやられてしまったみたい。どんな注射も効かないわ。めっちゃ好き、嬉しい。やった、ほんと可愛すぎる。ももいちゃんありがとう。歌声好き、やった。良すぎる。ガンツありがとうね。渚型ウイルスの陰性どういうことだし、陽性だしょ。陽性だしょだって。大大大好き、やった。一生治りそうもない。そうだよガンちゃん。みんなに圧をかけていく女。可愛すぎて可愛すぎて。うん、カホそうだよ。入室速報終わったのか。やばい、カホありがとね。そう、ハート型歌った。水内もいた。ハッチーありがとう。パフェあれだね、一緒に食べようじゃ。そっか、こじはるさんね。こじはるさんだもんね。ハッチーハチ、じゃあ、あなたの持ち歩きシャンプー食べましょう。うん、おいしい。ありがとう、ハッチー。なんかね、本当にハッチーとこんなに、なぎさは、いっぱいいっぱい仲良くなれるって思ってなくて、だから本当に嬉しいです。これからもなぎさのこと、ずっと好きでいてください。でもね、ずっと好きでいてくれるんだろうなっていう謎の自信がある。本当にごめん。なんか、ハッチーはもう、あの手でコロコロを転がしちゃう約束をしたので、なぎさの手でコロコロハッチを転がしたいと思います。ありがとう、いつも応援してくれて。本当にハッチの優しさが大好きです。あと、あの皆さん、あの図鑑を買ってくださいました、ハッチが。本当に面白いよ。私も大好き、ハッチありがとう。そう、持ち歩きシャンプーなの。重症なのもあなた。そう、持ち歩きシャンプー、これからも転がしてね。転がしまくりディースディース。やばいやばい、イコラブクラナータン出ちゃう。寺田ソナ、そう出た。図鑑、図鑑ガチ勢なのよ。みんな図鑑ガチ勢とはって感じだよね。そう、私のね知ってるファンの方で2人図鑑買ってくださって、本当に面白いのよ。マジで元気出る。もうさ、アマゾンのやつをさ、ハッチーが送ってきてくれた瞬間、私は大爆笑してしまったよね。ママに言ったもん、えっ図鑑とか。ジーコだ、ボキって言った。イコラブクラナータやめて、図鑑に貢献してるのくさ。それな、イルカちゃんお城ありがとう。イルカはイルカ、今日もイルカはイルカ、ありがとうイルカちゃん。ということで、じゃあ今日は何しようかな。イルカのモノマネする。今日すっぴん足じゃないよ。いきます。じゃあ渚イルカね。ぴょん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 。
ママには言わないで言っちゃった。ぴょん。今日もイルカありがとう。餌ください。今トリプルアクセルしたので餌くださいイルカちゃん。うん。美味しい、ありがとう。今日も大好きだよ。今日じゃあなんか一緒食べよう、一緒に何か。じゃあこのブラシを食べます。ちょっと目近。うん、ありがとうイルカちゃん。漫画の首を鳴らす音鳴りしました。そう、私最近首鳴らしちゃうんだよね。情報量肩シャチじゃないイルカだもん。ウミンちゃんくまありがとう。なぎさちゃんの公式図鑑、それいいね。え、いいじゃん。写真集じゃなくて私は公式図鑑でどうですか。天才イルカすぎる。リップルアクセル、ブラシ美味しそう。そうでしょ。雑食系アイドル面白い女わらすぎますとは。え、父の日なの。そう、今日は父の日です。今日レベチに来い。やった、ありがとう。待って、かゆいってやってたらここもチークみたいになっちゃった。じゃあスクショタイムしよう。じゃあ、あの突然の発作が起きるやつやるからみんな撮ってね。終わり。なぎパパ、なぎパパかゆい。あやめたんくまありがとう。そんな図鑑あったら即アマゾン。それはそう。ゆきあなちゃんたまありがとう。今日もいっぱい話して嬉しかったよ。ゆきあなちゃん嬉しい。 I love you。 あとありがとうね、あのいろいろ見ました、いろいろ見ました。本当にありがとうございます。そして多分ひーちゃんと私は似てますね。さ、たたぶん、たたたたぶんだって。ダッフルコート着ながら配信してた、やめてよそれ、恥ずかしいんだけど。そうなんですよ、ゆきあなちゃんありがとう。そして本当にかゆいです、ここが。ゆきあなちゃんにじゃあここプレゼントします。はい、ということでゆきあなちゃんの恒例の皆さんの好きなコーナーいきます。今日なぎおなんて言おう。ちょっと待ってね、ちょっと待って頑張って考える。まあ余裕で俺が一番だろ。ナタンのことが一番好きだもんね。ゆきあなちゃんはどっちを選ぶ。どっち選びましたか。なぎさ図鑑10冊かをやめてよ。10冊じゃないよ、500冊でしょ。ゆきあなちゃん、あ、捨ててやるよ。言わなきゃ。ゆきあなちゃんに行くよ。捨ててやるよ。なんかちょっと違った。捨ててやるよ、捨ててやるよ。なぎおが一番知ってた。かゆいところプレゼントするものするな。500でいいの。じゃあ1000冊買ってくれるの。やったー。最低な女。麦茶、麦茶さん、麦茶さん、パフェありがとうございます。じゃあパフェということでこのコンシーラーを一緒に食べたいと思います。うん、もしかしてトップガンメイメイさんですか。麦茶さん、メイメイさん推しかな。東村メイさん推しですか。もしかして私が大好きな東村メイさん推しの麦茶さん、ありがとうございます。嬉しい。あのメイメイさんはちょっと待ってくださいね。あの髪を切る前からとても好きで。そうなんですよ、あの髪を切った後もとても好きで、あの本当にいつも見させていただいてます。麦茶さん、これからもよろしくお願いいたします。メイメイさん推しなんですね。そう、メイメイさんマジでマジでとか言ったらちょっとあれ、本当に本当にとても可愛いらしくて、あの本当に素敵でございます。麦茶さんありがとう。なぎさんも、なぎさん麦茶よく飲みます。何のアピールポイント。これからも麦茶さん、もしよかったらなぎさんのことも好きになってください。大好き。あなたの図鑑はそれほぼ写真集。それな、そうなのよ。オタナータン、オタナータン、オタクナータン語っちゃうから私。もう30分か。そう、麦茶よく飲みます。やばい。父の日は1年で一番ステーキが売れる。そうなの。そう、メイメイさんめっちゃ足速い。謎アピ。そこ、コーン茶飲んでるんだけど麦茶って言っちゃう。いや、コーン茶飲んでるやんって言われちゃった。そうなんだよ、ケイジ君。
ここ最近ありがとう、嬉しい麦茶、これからも麦茶飲みますねどういうことって感じだけど、あれやる、こんちゃさんが嫉妬しとるわ、やばいわ、あれやろうよ、メンバーのあのさ恋愛シミュレーションゲームのやつ、髪黒くなったよ、そうそうそう、テリーちゃんタワーありがとう、テリーちゃん、テリーちゃん今日も来てくれてありがとう、大好きだよ、あ、ちょっと待って、落ちちゃっただって、名前呼ばれた、かわいいかわいい、そうなの、テリーちゃん今日もありがとう、今日も元気って聞いてくれてありがとう、そしてね、あのレポートをテリーちゃんとやるって約束したので、今日あの約束じゃないわテリーちゃんと話してて、今日レポートだーって、そうだからテリーちゃんと一緒にやるちょっとテリーちゃんと一緒にやります、テリーちゃん数学がきっと得意なので数学をやってもらいます最低な女、今日もありがとう、大好きだよ、チュ、本当に好きなの、わかる？テリーちゃん本当に好きなのさ、知ってんの？もうかっこ米印音量注意、ありがとうテリーちゃん、今日も一日仕事もお疲れ様、そなぎさとお話し会行った後にお仕事行ってたから、いつもお仕事大変なのにありがとね、なぎさがちょっとでも支えになれてたらいいです、いいです、そう数学得意そうなんだよね、本当にテリーちゃんは多分数学得意、そうなんやじゃないよ、そうだろそうだろとか言って急に怒って、数学得意そう、数学得意そうだって、パソコンピピって感じだ、黒いの似合う、本当？そう髪黒くした、数学得意そう情緒が仕事してない、それな、楽しみコーナー、本当このコーナー楽しいよ、恋愛シミュレーションゲーム、今日はマイカからです、そうそう、マイカから、マイカね、ちょっと考えよう、マイカみんなも考えといて、そうそうそう、ガンツタワーありがとう、ガンツも今日ありがとうね、嬉しかったよ、会えてめちゃくちゃ嬉しかったし、なんか可愛かったガンツがまあ何とは言わんけどめっちゃ可愛かったし、なんかこう渚にはガンツがすごい渚のこと好きでいてくれてるの伝わってるので、全然大丈夫だよっていうことを伝えたいです、そしてこれからは渚一途で渚のことだけ見て、一生渚のことだけを好きでいてくれたら嬉しいです、かっこ激おもありがとう、大好きだよガンツ、じゃでも聞きたいよ、他なんか前の好きだったアイドルさんの話とかしたいですね、多分もしかしたら被ってるかもしれないし、もしよかったら今度その話もしようね、ガンツ今日もありがとう、また会えるの楽しみにしてるね、マイカはバスケ部のマネージャー、そう可愛かったガンツ、幼なじみもあるな、幼なじみだな、あとはなんかピアス、そうそうそう、この間のお話し会でさ JK してたからさ、なんかピアスのイメージもあるよね、めっちゃ、また来週話そうね、そう話そうね、じゃあちょっとやりますかドラマ企画とね、マイカは幼なじみで、であーでもね幼なじみはいいんだけど、私的になんか自分が学校で馴染めてなくてみたいな、ごめん、あの今恋愛シミュレーションゲームをイコラブでやったらっていう妄想なんですけど、自分がクラスで馴染めてなくて、でもなんかそれをマイカだけが話せるみたいな、唯一の女友達みたいな、でなんかこう教科書忘れちゃって、まあ、誰にも言えなくてみたいな、そしたら忘れたんでしょ、ほら見せてあげるみたいな、こうそうわかる？そういうのがいい。あとはなんかこう自分が一人結構ぼっちだから、なんかこう屋上でご飯お弁当食べようみたいな、で屋上行ってご飯食べたらマイカがこう黄昏れてて屋上でみたいな、そういうのよくない？めっちゃいいよな、それやりたい、ガチ恋案件だよね、そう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 、それめちゃめちゃやりたいです、それはマイカです、はい、ということで続いて、待って次は誰だ、名前的に名前順で言ってるからさ、待ってちょっとイコラブメンバーで今調べますウケる、瞳だ、
瞳はなんか瞳はなんかこうクラスのなんかキラキラしてる太陽みたいな子で、で転校生でもありなんだよな。瞳はなんか転校生で転校してきて、瞳がでなんかこうすごい気になってたんだけど、そしたら急になんかこう自分の机の前に来て、丸々くんだよねってこうよろしくねって手を差し出されて、えみたいな、え何何って言ってたら、もともと自分があのちっちゃい頃に隣の家だって転校違うで引っ越しちゃった女の子なのみたいな、わかる？めっちゃ良くないこれ。そう、それを妄想してました。ということで瞳はそれです。続いて翔子。翔子はなんか家庭的で、なんかこう調理実習の時に、え、あ、危ないよみたいな、この扱い方はこうやるんだよとか言って、手が触れちゃってみたいな、それで好きになるみたいな、そういうのがいいですね。やっぱ何の話してんのって感じなんだけど、そうそうそう、翔子はそうで、なんかもともとはそんなに全然なんかこう意識してなかった同級生だったんだけど、その調理実習で手が触れちゃってはっみたいなのがいいです。続いていおり。やばい、これ50分ぐらいまでに終わるかな。いおりむずいな。いおり何がいいですか。あ、翔子後輩でもありだね。確かに確かに、翔子後輩もありかもしれない。なんかこう結構積極的な後輩みたいな、そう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 。でなんかこう自分はなんかこうちょっと クールでツンデレな感じなんだけど、翔子からいっぱいいっぱいこうアピールされて落ちちゃうみたいな、どうですか。いおりは難しい。いおりなんだろう、いっぱい思いつくんだよな。いおりってなんかこう真面目キャラで、なんかメガネしてて、でも実はめちゃめちゃなんかこうメガネ外したらめっちゃイケイケみたいなのもあるし、確かに確かに陸上部のエースいいね。でなんかこの大会が終わったら、この大会で1位になったら私のこと好きになってほしいなみたいな言われたいです。陸上部で水飲み場で会うパターンいいね。うん、わかる。いおりは普段かっこ、あ、これが、はい、もうこれにしました。はい、ちょっと聞いてください。いおりは普段こうボーイッシュな感じのキャラなんですよ。でこう女の子からすごく人気があって、でまあ本人はでも実はなんかこう、まあ、女の子として見られたいみたいなところもあって、そしたらなんかこうすごいいおりが照れて可愛いところを見ちゃって、はぁみたいな、で自分だけがいおりの可愛いところを知っててみたいな、あーいいね、それでいきましょう。じゃあそういうことでよろしくお願いします。さなつんは教育実習の先生がいいです。絶対にさなつんは絶対教育ちょっと早口声でやめてよ。そうそう、はい、さなちゃん絶対に教育実習の先生が良くて、こう先生がでなんかこう 2,3 週間来るみたいな、で期間限定なんだけど好きになっちゃってみたいな、でそれで先生がいなくなるのがすごい嫌みたいな、そういうのがいい。絶対さなちゃん先生、さなちゃんは絶対に 教育実習生。保育園じゃない、保健室でもいいんですけど、保健室でもいいんですけど、やっぱこう教育実習生かなって思ってる、すごく自分的には。設定のギャルゲー味が深い、やめてよ。そう、教育実習がポイントなの。そう、期間限定っていうのがねあるから、そうそうそう。でこうすごい優しくしてくれる先生が好きで、でもなんかこうさ、まだ教育実習ってさ先生って感じじゃないじゃん、なんかちょっとたまに見えるところにこう燃えるみたいなね感じですね。でアンナは、アンナ迷うな、アンナは絶対でも学級委員なんですよ。あー、分かった、はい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 、ごめん、めっちゃ今日私がいっぱい言ってるんだけど、今日あのアンナは学級委員ですごいしっかりしてると見られがちでも、ちょっとおっちょこちょいな場面を見てしまうの。あの例えば階段とかこう廊下とかで、あのバンって落としちゃってプリントですごい、あ、どうしようみたいになってるところを私が拾って、でなんかこう
ありがとうございますって上目遣いに言われて恋に落ちるっていう、はい、よろしくお願いします皆様。はい、ということで今回は私の意思だけでドラマを作ってしまったのですが大丈夫でしょうか。想像力とか本当そう、集めたプリントめちゃめちゃばらまいてほしくない。そのゲームいつ発売ですか。いつ発売にする。ちゃーちゃんありがとう。今日もありがとう。なぎちゃん今日はお話し会ありがとう。大好きだ。I love you なぎ様。I love you だよ。じゃあこのコーン茶の蓋を食べていきたいと思います。なんか変な匂いするじゃあはい、あーん、変な匂いするやつ食べさせる女。ちゃーちゃん今日もありがとうね。そしてピンクエンジェル推しなんだね。じゃあピンクエンジェルということは、ピンクエンジェルか。今日のキアラの可愛いエピソード言っていいのかな。待って、キアラ写真載せてるからちょっと見ていい。それめっちゃニヤニヤした。ほんと、ちょっと待って、キアラが写真載せてたら言いますね。載せてるかな。可愛いより、いつも私ツイッター見てさ、より可愛いって言った気がする。ちょっと待って、あーまだ載せてないからちょっと言えないんですけど、まあ、キアラがすごい今日可愛くて、そう、今日お話し会中私あんまり楽屋から出ないんですけど、唯一会ったのがミリニャとキアラかな。ミリニャとキアラとヨリかな。あ、マイカにも会ったか。あ、みんなに会ったわ多分ごめん嘘ついた。そうなんだけど、すごいキアラ可愛かった。今日のキアラの格好めっちゃ可愛いの、楽しみにしててください。あ、チアちゃん行ったのかな、もしかして。そうで、キアラに可愛いねって言ったの。そうありがとうね。今日もちはちゃんまた会えるの楽しみにしてるね。パンダのアイコンなのでパンダのモノマネをしながらちはちゃんに大好きって言いたいと思います。これ刺さね、ちはちゃん大好き意味わからんのよ。ありがとうねちはちゃん今日もそう、かわいい格好してた。ツイッター上がるの楽しみでしょ。そう、ネタバレしたらあれだからね。ピンエンしか勝たん。マイカちゃんと話したよ。マイカに脱がせてもらった服を。すごい、なんか人聞きが悪いね。人聞きが悪いってか、なんかちょっと謎だね。ちょっと今のは語弊があった。脱がしてもらったらちょっと語弊があったんだけど、ま、あのお洋服の後ろを取ってもらいました。そのあとパンダのモノマネ斬新みんなびっくりしないでもらっていい。全然さあのみんなそんな戸惑わないでもらっていい。ギリギリやな。パワーワード、もうそんな年かよ語弊しかなかった。さすがに階級マイカさんになることは可能です。動揺して携帯投げた、やめてそう、手伝ってもらっただけ着替えみんなビビり散らかしたいいことを聞きました。そういう関係だったの。違います違います。じゃあみんなで、でもそう、みんなで脱がせ合ってるじゃないけど待って、バンされる。本当にざわつく。そう、みんなでこう後ろを取ってもらったりとかありますよいいと思うよじゃないの。なたは誰のを脱がしまあ人それぞれだからね名前に誇りを持ち合わせ待って、ちょっと待って、焦りすぎていろいろ落としちゃった脱がせ合ってたバカ面白いんだけど、いいと思います。ちょっと渚さんイコラマ入ります。ちょっとそこら辺詳しく知りたいですやばいグループラインで怒られちゃうから。同様ワラブの楽屋どうなってんのそれな、服捨ててやるよじゃないよ。あ、ターシーありがとう。ターシーありがとう。ターシー今日も来てくれてありがとう。一緒に食べよっか。じゃあターシー、これ落ち着いて深呼吸しよう。はい、じゃあリップを、じゃあ皆さんちょっと心を切り替えてこうね、やっぱリップを食べていきたいと思います。ターシー今日もありがとう。そして本当にターシーがね、ナータンにね、なんかね、塩対応なの、
なぎさはタンシーのことこんなに好きなのにっていつも思ってるから、なぎさのことほんと好きになってくれたら嬉しいなって思ってるんだけど、どうかなって思ってるんだけど、どうかな。でも実はまあまあ言わん言わんっていうことで、やっぱりあのこう言わなくても気持ちは伝わっているというか、まあ一番なぎさのこと好きだよねって思ってます。だからこれからもなぎさみんなに怒られるぐらい、あのなぎさのこと好きでいてね。高速ウィンク。どうかなどうかなどうかな。だし言わん言わん。伝わってるの助かってます。伝わってるよ。節々から感じてますよ。ディップ食べるの解説求む。それだ。マリンナちゃんかわいい。もうねボキボキしちゃう。パンのものもね。パン。今日は日向坂さんのあのダンスを踊らせていただいたんですけど、だからカラオケで最後歌おうかなと思って。キュンかあざとかわいいならどっちがいいですか。ボキボキ系アイドルやめてよ。日向坂さんあとなんか歌える曲あるかな。ちょっと待ってね。あでもカラオケに入ってないとなんか曲 TikTok 見てありがとう。キュンあざとかわいい。キュンキュンあざとかわいい。うんあざとかわいい。キュン渚しか勝たん。渚かわいい。踊ってみたかわいかった。あざとかわいいが多いかな。うんあやなちゃんくまありがとう。かわいい。なぎさかわいい。なぎしか勝たん。あっちゃんだ。水一なぎしか飲みすぎてるね、お水を。ごめん、ASMR だったかも。父の日だからずっと買うのはちょっと意味がわからないけど、わかった。マラカブくんもありがとう。たんちゃん、きょうかちゃん、待ってもう50分なのやばくない。お水飲むの大事。それな、今日マジで顔の仕上がりがいい。ありがとう。イエイ。なぎちゃんの水はこんちゃだよ。こんちゃっちゃっちゃ。ちょっと待ってね。来た、なんか来た、なんか来ました。お水たくさん飲めるの偉い。じわなんだが、本当にあっという間するな世間。今日もね一日楽しかったね。みんなよいしょ。今日はママとお姉ちゃんが帰ってくるのが遅いので寂しいです。ピエンピエン。ママ多分今ね忙しいからリンクコピーしてないんだよ。なななちゃん、アンナルーム終わった。アンナアンナ、なぎと話したら落ち着く。いっぱい落ち着いて。今週2回も会えるんだが何起き。それは何起きすぎる。嬉しい。幸せ。私が帰る。安心して。安心してとはありがとう。じゃあ歌うね一回よいしょ。あざと、ママ安定のリンクコピー芸人。そうだよ。あれ、ああいろいろ想像して寝ますよ。つられてしまいました。僕が勝手に恋をしてしまったんです。君のせいじゃない。また今日も君を見かけたよ。
じゃなくて僕が君を探しているのかな。女子高生が溢れているラッシュアワーなのに、いつだって目に留まるんだ。カーディガンの袖口を少しだけ長めにして、両手でグルしてるのか。あざとかわいいリゾートに釣られました。下口ひるかむ癖まで、なんだか全部キュンと薄れ、小指をかしげたって見られているって意識しているのかな。もうハマりました。女の子いっぱいいるのにね、僕のみたいなタイプじゃなく、どこにでもいるような普通っぽさがいいんだ。目が合ってもほとんどして、そうずっとこう続ける、君のその困りがちょっと可愛い狙っているんですか。無意識ではなくて計算、心が読み取れないんです。悲しい顔されたら、騙されたってもう全然構わない、僕は君が好き。僕は振り回されてる、見事に釣られました。下唇噛む癖まで、なんだか全部キュンとする、僕にはかしげたって見られているって意識しているのかな。もうハマりました。今日も来てくれて、そしておまんじゅうかな、おまんじゅうありがとうパフェ。じゃあ一緒になんか食べよう。じゃあ私の大事なクラナンスのこのフィックスミットミスト今吹きかけても意味ないんだけど、一緒に食べましょう。もぐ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 、おまんじゅうもどうぞ。もぐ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 、おいしいかな。今日もありがとう。今日はおまんじゅうに会えなくて寂しかったけど、また次会えるの楽しみにしてるね。今日も大好きでいてくれてありがとう。ちゅっ、おまんじゅう食べよう。私さ、ちっちゃい頃からおまんじゅう好きなんですよ。そう、あのね、あれ、あのおまんじゅうが好きなの。十勝まんじゅうみたいなやつ。もぐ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 、うん、一緒に食べた。もぐ、ま、おまんじゅうと、まんじゅうはおまんじゅうなんですよ。丁寧語、今ねレポートでやってるの。丁寧語、丁寧語だよね、おまんじゅうは。ヒックスミスト食べないで、だって。はるちゃん、いっぱい食べるな、あったんが好き。もぐもぐもぐ。こしあん派、つぶあん、こしあん派です。おまんじゅう、こしあん派。お疲れ様、ありがとう、ゆきやなちゃん。あ、待って、もうあれかな？お時間かな？じゃあ、ランキング読みたいと思うのですが、皆さん何がいいですか？今日。言う言葉。待って、レポートあと、8枚。じゃない、7枚か6枚残ってる。今日人生の話して、頭で話して泣きそうだった。嘘、こしあん一緒、今山子ちゃん
こしあんが一緒、脱がせません、やばい福島の差し入れ、ママがそうなの、顔嬉しい、楽しみだね。6枚だ6枚って言ってました、じわるんだけどそれやばいよ、センシティブすぎだから、みんなレポンと一緒にやろう、でいいや、でいいやだって、でいいやじゃない、でいいやは違う、ちょっといい、ちょっと今のは語弊があった、やばい今日語弊パラダイスすぎ。のぞみちゃんありがとう。ショールームアップデートできなかったよ、私さっきしようとしたら、そうだからできないみたいです。かりんりんちゃんレポート一緒にやろう、たーしレポート一緒にやろう、あうらレポート一緒にやろう、シャーロットレポート一緒にやろう、ハッチレポート一緒にやろう、のぞみレポート一緒にやろう、てりちゃんてりレポート一緒にやろう、ひこにゃんレポート一緒にやろう、ガンツレポート一緒にやろう、すがいさんレポート一緒にやろう、ちはちゃんレポート一緒にやろう、ゆきはなレポート一緒にやるよな、イルカちゃんレポート一緒にやろう。そう、なぎお、あ、かりんりんちゃんもなぎおでよかったかもな、レポート一緒にやるよな。そう、アップデートできなかった、振り幅ご平ください、レポートやばいんだよ、本当に頭抱えてる、レポートやばすぎて、一緒じゃなくても任せてください、いいんですか、おまんじゅう、数学のレポート送っといてください、了解です、速達で送ります。何日までにやらなきゃいけないんだっけレポート、マジで絶望してるって、反転慣れしてきた、本当にマジ、みんな気合で乗り切る、あたおかおなさん、そんなことないもん、そんなことないもん、フリートに全部載せて証拠隠滅しよう、やばいバカ面白すぎ、やばい、バーバパパさんじゃありがとう、提出物はほとんど出してない、やらなくていいかやば女、着払いで送り返してね、一緒に単位落とさないように頑張ろう、やば女でも好き、知ってる、赤子、赤子さんおった、なぎちゃんみんなのこと好きだよ、イコラブクラナギが見たい、オッケー、じゃあ最後にやるな、みんなありがとうなんかさ、今日もすっごい楽しくってさ、なんかめっちゃ楽しかったから、またやるねヤバ女ナギは、ヤバ女？ヤバ女できないわ、ブリッコナギはありがとう、ナギオは今日もありがとな、楽しかったよ、楽しかったぞ佐々木舞からやる、今日もありがとう、大好きだよギャル投げ、チーズ、今日もありがとう恥ずかしい、じゃあね、みんな今日もありがとうね、ギャルピース、ギャルピースって何、好き、嘘でしょ、ハッチこんなのが好きなの、バブでいくよ、最後にみんな今日も見てくれてありがとう、ジェットナギのこと好きでいてね、レポート頑張る、おやすみなさい、おやすみ、あれ切れない、あれあれあれ